はい、皆さん、今日もよりこメイクアップチャンネルご覧いただきましてありがとうございます。よりこです。はい、今日の動画はですね、私ね、よくね、動画でファンデーション厚にこうしてるように、もう何回も何回も重ねてつけるから、なんかね、ちょっとね、そんなに重ねて大丈夫ですかとかって言われたりするんだけど、本当はね、厚塗りしてないのね。厚塗りしてないの。厚塗りし、私たちぐらいの年齢になると厚塗りしちゃうとね、すごい不自然になっちゃうし、よくメイクレッスンとかでもこう平面塗りっていうの、とにかく一つのファンデーションでこうベタっとすごく塗って、いろいろトラブルのねがあるから、それをカバーするために結構もう塗ってしまってる方とかもね多いんですね。やっぱり私たちぐらいの年齢になってくると、そうではなくて、一塗りでナチュラルに見せてトーンアップしてくれて、肌がね明るく見えるっていう、そういうファンデーションが欲しいわけですよ。ねえ、皆さんもそうだと思うんだけど、で、今回のこの動画はですね、私がよく動画の中で言っているレフ板効果、このレフ板効果があるっていうファンデーションがあって、本当にね、そのね、レフ板効果があるのかどうか検証しながらレビューしていきたいと思います。しかもこのファンデーションは崩れにくいところもね、ポイントらしいのね。なのでね、時間が経ってからどうなるのか、経過も一緒にレビューしていきたいと思います。はい、では今回、レビューするファンデーションはこちらになります。こちらです。リンクフェード。薬用リンクルケアファンデーションハイカバー。医薬部外品になります。こちらのね、ファンデーションは、こちら1本だけでいいそうです。はい。だから、美容液、日焼け止め、BB クリーム、CC クリーム、ファンデーション、フェイスパウダーなどはね、いらないそうです。私もね、今日は、化粧水とクリームだけしか使ってないです。ベースメイクってね、工程がすごく多いじゃない。特に私なんかスキンケアしっかりするタイプだから、しかもね、メイクの土台になるから、一個一個丁寧にね、やらないと、その後の仕上がりにもね、大きく影響してくるから、時間がね、かかるのよね。それがね、まあこちら一本でね、済ますことができるのだったら、時短にもなるし、ね、手軽だし、いいよね。しかもね、仕上がりが良かったら最高じゃない？はい。で、こんな形のスリムな容器になっていて、口がね、こんな感じの、ちょっと、尖ったみたいなお口をしてます。はい。ね。面白い形してるよね。なんかどちらかというとアイクリームとか美容液みたいな感じだよね。じゃあまずね、手の甲に出してみますね。今回ね、ほんと初めて使うんですよ。よいしょ、出てくるかな。あ、はい。あ、なんかすごいクリーミー。クリーミーです、すごい。あ、でも触るとすごいみずみずしい感じ。ハイカバーだけあって、結構カバー力はね、ありますね。ほら、この辺の血管とかがすごい綺麗に消えるもんね。うん。すごいよ、これ。ぴったりつく。ちょっと、ここにシミがあるんだけど、このシミにつけてみるね。うわ！あっという間にカバーするね。でもね、なんかもたもたした感じしなくて、ピターッとカバーする感じがする。でもね、この感じがね、お顔にも実現するかな。あと一番気になるのがレフ板効果だよね。じゃあ、お顔に塗布していきます。まず、指先にすごい出ちゃうといけないから、指でポンポンポンと置いたら、こうやって広げていきます。うん、綺麗。いつものように目の下からなじませていきます。うんうんうん。綺麗綺麗。すごいいい感じ。なんかね、レフ板っていうのがね、分かった気がする。カバー力はナチュラルだけど、肌がね、トーンアップして、綺麗に見えるよね。すごいすごい。これは良いわ。なんか、シルクみたいな、光沢のツヤ感じゃない？ピカピカしてるんじゃなくて、本当に上品な光沢。
めっちゃ綺麗じゃない、すっごい本当に薄付きなんだけど、すっごい綺麗に、ほらこっちの感じとこっちのトーンアップした感じのこのレフ板の効果がすごいかもね。え、半顔ちょっとここ塗ってなかった、半顔でどう、全然トーンアップ感が違うよね。でね、多分これとカバー力したいところは、私がいつも言ってるみたいにミルフィーユ塗りで重ねてつけていくと、でトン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 って叩きながらつけていくと、ほらほらほら、そうよ、カバー力が追加できるの。ほら見てみて、今重ねたところね、肌に密着してすごいカバー力が、ここもほら重ねれするとすぐに密着してカバー力が出るの。うわー、これは良きだわ。他のファンデーションだとさ、こうやって重ねるとこう浮いちゃって、ね、なんかこう汚くなっちゃったりするものもあるんだけど、これはほんと綺麗よ、綺麗綺麗、うん、いいんじゃない。でこの別に販売されてるんだっけ、リンクフェードからこういうスポンジが出てるので、手で指で塗った時は、指で塗った時っていうか最後にはやっぱりスポンジでね、しっかりと定着させてあげるといいと思います。このスポンジもすごい使いやすい。はい、こんな感じ仕上がった。綺麗だね、すごいトーンアップしてる。でね、リンクフェードのすごいところは、ファンデーションなのにシワ改善、美白効果が期待できるナイアシンアミドが配合されていて、使うたびに素肌が美しくなるファンデーションでもあるんですって。日中メイクしている時でもお肌がねケアできるところが一石二鳥なので、そこもねすごいいいなと思っているポイントです。はい、ねメイク仕上げて、はい、来ました。見てすごい綺麗だよね、ツヤがね。このねレフ板効果っていうのがね本当に分かった気がする。光を反射させて肌のデコボコとかそういうのをねすごく目立たなくしてるっていうのがすごく分かる。でね、今ねあのコンシーラーもメイク仕上げたけど、コンシーラーとチークはちょっとつけてないんですよ。でもちゃんと綺麗にクマもね、綺麗にレフ板効果で目立たなくなってるし、これはねいいの見つけちゃったかもね。あとは崩れ具合だよね。今ね、これから私、スクールに、自分のね、職場に行こうと思っているので、今、11時、18分になりますので、で、今日も気温は、ある程度あります。雨だけどね。雨だと湿気があるから余計崩れるんだよね。汗もじわじわ出るしね。また時間が経ってからどうなったかお伝えします。では、後ほど。今着きました。で時間経っちゃったんだけど、今1時3分です。すっごい暑いの、この中ね30度ちょっと、やっと今エアコン入れたところなんだけど、どうかな、さっきよりもツヤ感が出てて、ちょっと今日曇りだから自然光だと、ちょっとライトつけてみようか。あ、ライトつけるといいね。自然ね、自然だよね。本当にこうペカペカしたツヤじゃなくて、このツヤ感が、あのコンシーラーつけてないからね、このツヤ感がいい感じにレフ板を生み出してるよね。うん、ちょっと飲ませて。もう本当に暑くて暑くて、なんかちょっと工事してるみたいなので外が音がうるさくて申し訳ないんですけど、さっきから2時間ぐらい経ったのかな、ここの室温で30度ね、30度だけど湿度があるから体感温度は結構ね暑く感じる。暑っていうか、あの湿度が58%、この部屋の中で 58% あるから
すごいもうじわじわって汗が出てくるんだけど、暑い、ごめんなさい、熱い熱い言っちゃって。メイクしてからね、まあ2時間ちょっとだよね。結構ずっと外走ったの来て、で、ちゅうちゃんも豆も連れてきてるから結構その乗せたりカートにね乗せたり下ろしたりするだけでも結構汗が出ちゃうんだけど、どうかなこの鼻の横とかね、ここさっきすごい玉汗かいてて今もちょっとかいてるんだけど崩れてないよね。鼻の周り綺麗じゃない？ねえ、ね、トーンアップ効果もねそのままだよね。くすんでない。だいたい汗かいたり皮脂が出たりするとくすんじゃうんだけど、私はねすごい汗かくけど実際はすごい乾燥肌なんだけど、こういうところとかもねこうシャシャシャってなってないし、かなりねこうしっとりして密着してる感じがします。逆に時間が経ってなんかファンデーションが綺麗に馴染んでさらにこうツヤの感がねほら出てない。いつもだとね時間が経ってからクマも浮き上がってきちゃうんだけど、今日コンシーラーつけてないのにクマ浮き上がってないよね。これしっかりとレフ板効果効いてるね。まあレフ板効果があって使うたびにね素肌が綺麗になるっていうファンデーションね、こちら本当だったのね。ね、本当だったみたいだね。なんかすごく汗かいた日でもこの仕上がりならこれからのね季節もねすごく重宝しそう。夏ってねやっぱりメイクの崩れが一番ねお悩みになるから、これはね救世主なファンデーションだと思います。やっぱりねナチュラルで綺麗に見せたい方にはねこれ一本で済むし、おすすめだともうパーッと、まあ化粧水つけてく、私の場合は今日はクリームをつけて、でこのファンデーションパーッと、ね、塗って、すごくそういう方にはねおすすめだと思います。しかもなんかほら栄養クリームみたいにナイアシンアミドが入ってるからシワ改善とかね、あとは、美白の効果もあるからね、つけるだけでもトリートメントしてくれるっていうのもすごくいいと思います。実はねこのファンデーションリニューアル後1ヶ月でね完売しちゃったんですって。すごいね。まあこの感じだったら分かるような気もするけど、シリーズ累計90万本突破しているすごいファンデーションなんですって。楽天でも1位になってて、こちらのねファンデーションなんか見たことないわと思われる方いるかと思うんだけど、あのシャンプー、ヘアケアのボタニストや夜あのドラッグストアにね売ってますよね。すごいあの人気のあるね、あと私が大好きなサロニアなどを扱っている会社が開発されたそうです。信頼できる会社だからすごく期待しちゃいますね。今回ね使ってみてレビューしてみて自信を持っておすすめできるファンデーション、気になるこちらのお値段なんですが、私の動画の、下の、ね、概要欄の、リンクから購入いただくと定価5980円が定期初回限定購入で1980円になるそうです。4000円オフよ。4000円オフはねありがたいですよね。さらにさっき使ってたねスポンジまでセットにしていただきました。スポンジも合わせたら7080円が1980円になります。かなりお得ですよね。スポンジって結構ね大切なものだからね。初回に限り返品保証もつきますし、購入の縛りはなくてで変更休止や再開も自由にできるそうです。ご自身のライフスタイルに合わせて調整することができるみたいですね。まあファンデーションに迷われてる方とか、まあ崩れにくいファンデーションとか、あと私が言ってるようなレフ板付きのレフ板付きというかレフ板のようなファンデーションを探されてる方、肌ケアを意識して、メイクしたい方、ぜひねこの機会にリンクフェードのファンデーション試してみられるといいと思います。詳しい詳細は私の動画概要欄にいつものように記載してありますので、ぜひともチェックしてみてください。はい、今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画がいいなと思われたら高評価ボタンお願いいたします。インスタグラムやっておりますのでフォローの方よろしくお願いいたします。それからキャンプチャンネルもねやっておりますのでよろしくお願いいたします。ではまた次回の YouTube チャンネルでお会いいたしましょう。よりこでした。またね。Thank you.